ジェフ・ベックのアルバム1980年 There and Back から The Pump という曲をコード解説していきます。作曲はドラムスのサイモン・フィリップスです。まず頭から E、E 分の D、E 分の A、E、これが2回繰り返しますね。G、F シャープ、E、G、F シャープ、次、B 分、B フラット分の E フラット、 B フラットマイナーセブン、 B フラット分の E フラットマイナーセブン、E フラット分の A フラット、コードとはこれだけです。それではやっていきましょう。こういう形になりますね。